牛野ダムにキャンプに来ました。設営完了。じゃあまず飲みますか。乾杯。じゃあやってみますかね。袋と説明書。これ剥がすらしいですね。やっと剥がれました。いや大変。そして次は歯抜け。で、孤独。結構頑丈なお得ですね。いいですね。これがバッチリ合うそうです。いいですね、この鉄板。バッチリです。YouTube で見たんですけど、これいいらしいです。ストール代わりに。バッチリ。これはいい。
いただきます。